泉関さんがドイツ語に挑戦ということで、僕もそんなにドイツ語はできませんが、はい、まず泉関さん読んでみると、Und keiner kennt mich mehr hier。で、この前も言いましたが、この前の内容覚えてますか？子音と母音がそもそもちょっと言いました。少しずつ。イタリア語よりも子音と母音の音が鳴ってるか鳴ってないかは気をつけないと意味がよくわからなくなります。泉関さんは完全にかって言ってます。か、け。かとけではなくて、かいねんです。歌い比べ、こう全部が完璧に泉関さんが今日ちょっと練習のために歌ってますけど、泉関さんは完全に全部有声シーンで歌ってます。僕が有声シーンで全部歌うとこうなります。せーの、オンカイメルケンミヒメルヒシーンと無声シーンが曖昧です。あいうえおかき、もうかでありかです。ただかって歌うとかーなります。ずっとかーあを言いながらくを言うからかーさだったらさー。これなんでガリガリ言うかというと、これがずっとなるからくとあです。かーかーさあ、さあではない。さあ、し、す、せ、そうじゃなくて、さあ、し、す、せ、そう。ですが、藤田さんお元気ですか？元気です。ということで、このジブビブラは誰の何の曲でしたか？グノーのコミオとジュリエットのジュリエットが一番最初に歌うやつです。そうです。先ほどもうドイツ語のやつをちょっとやり、先ほどってこの動画つなげるか知りませんけど、ドイツ語の時は割と子音って大事なんですけど、ラテン語の曲の時は子音大事ですけど、そうは言ってもちょっと最初に藤田さんに歌ってもらったのは全部が子音が均等すぎるので、全部が全部しっかり喋りすぎてて、むしろ喋れてないように感じてくるという。この中でどこがまず自分フェイブルどこが大事な子音ですか？ちょっと喋る、ま、喋るとゆっくり喋ってみると、ジュブビーブル。そうすると今のだとジュとブとビブルが均等じゃん。ジュブビブル、ジュブビブルじゃん。ジュブビブル。だからそれだとうるさいんだってこれが。今ジュブビブル。それで今通じるかどうか知りませんけど、こうジュっていう音があるとしたら知らないよ。この間ジュとジュと言うとするじゃん。今ブもブブブって言ってるの、うん、でもジュが大事じゃん。ジュ3つぐらい読んだったらブス1個ぐらいでしょうか。ジュブビーブル、ジュブビーブルじゃなくてジュブビーブル、早く早く、ジュブビーブル、ジュブジュブビーブル、ジュブビーブル、ジュブビーブル、ウを長くしよう。ジュブビーブル、ビーブルももうちょっとここは良くなったけど、ビーブルビーブルのイに行こう、さっさと。ビーブル。ジュは行っていいよ。で、次どうぞ。
ダンルレーブマニーブル。で、何を言いたいんですか？なんでなんすか、そもそも。なんでなんだっけ、なんだあれです、あんまり意味ないやつ、意味ないじゃない、前置詞みたいなやつの気がする。うん、あれ、あの、監視。お前全部話してる。レーブは夢。マニーブルなんだっけ、あーニーブル忘れちゃった。まあ、その辺もちょっと曖昧なのもあるかもしれませんが、ダウンルームはそんなにいらないです。ダウンルーム。何がいらないって、シーンがいらない？いや、いるけど、ダウンルーム、マニール、全部一緒じゃん。ダウンルーム、ルーム、マニール。ダウン、ダウンのあはさっさと兄子。ダウンルーム、ね、ルーレーブじゃん。レーブ。ルーレーブだと、ルのはでも長くてレも長いから、ルレルレブルレブ。知らないよ、僕もそんなフランス語苦手だから。で、次行こう。はい、読むとセジュールアーコーで、あーこのアン、アンはもうすぐに行っちゃうからどうでもいいんだけど、こう句の時間と素の時間と背の時間が一緒すぎるっていうか。セジュールアンコール。なんでそんなに全部言う？セジュールアンコール。セジュールアンコール。アーコール。アーコール。言わんとするところは、単語と全部が全部、子音が均等だと、歌の流れにならないっていうか。でも、ブは聞こえ、一瞬聞こえなきゃダメだよ。物理的にかも。ジュブのレボにもいます。ジョのコードのレボにもいます。変わらなかったとは微妙なところだったけど、一つの視野としてちょっと参考にして聞き比べて、本当にその今藤田さんが喋ってる音、そんなに全部子音が均等な長さで聞こえてくるか、プロの演奏を聞き比べたらいいと思う。